痛いことが大嫌いなカナデシカの高いです。口臭対策でこんな間違いをしていませんか？歯磨きをしっかりすれば大丈夫。タブレットを口に含めば息爽やか。ミント系のガムを噛んでおけばごまかせる。自分にも当てはまると思った人は、当院のホームページをチェックすると、あなたにとって良い気づきが得られると思います。日本人歯科医師が海外で活躍するための英単語をご紹介しています。今日の英単語はこちらになります。また、スマホで簡単にできる口臭診断ページを作りました。無料診断はこの動画の下の説明欄からご利用ください。